今回はアクリル絵の具で紙に描いています。アクリル絵の具は本当に使い方がわからない、ほとんど使った経験がないので、どういうふうに重ねたらいいかもわかんないし、色も人からもらったもの、人からいただいたものしか持っていませんから、最近ちょっと基本色だけは買いましたけれども、使い方がよく分かっていないです。これはアッシュグリーンっていう色、テルベットに一番近い色かなと思って、あった色を使ってるだけですね。全体に塗ってトーンを一回整えてもう一回見ていこうという感じで、これは途中からなんですが、このビデオは途中からなんですけれども、ここに至るまでに結構四苦八苦しながらやってるんです。で、今回ちょっと目の細かい紙を購入して、薄めの紙、240g ぐらいの紙に書いてるんです。薄めの方がアクリルがシャキッと出るかなという感じをこの前得たので、薄めの紙で細かい目の紙に書いてます。まあ、そうすると水で紙がボコボコになるんですよね。すごい書きにくい。油絵だとそうはならないから、油絵の方がいいのかなと思いながら、自分のやりたいことが、あって、まあ、なんかこうやりたいことがあってやり始めることが多いんですけれども、実験的ですよね。これもちょっと実験的な、アクリルで実験的な感じなんですけど、まあ、アクリルでパパッとドローイングができたらいいなと思いながら始めたんですけれど、まあ手こずりますね。パパっていうどころかも何回もやり直して出来上がる感じです。いや、もっとさらっと最終的には、描けるように持っていきたいんですけれども、もうこれは、暗くなってきてますね、夕方頃。これ結構昼頃から書いて夕方頃だから、もう3時間4時間書いて3時間ぐらい経ってるかな。でもこのアクリル絵の具は乾かしてからまた描いてるっていうパターンを繰り返してるから、乾かす時間も入れて、まあそれぐらい描いてる感じですかね。ベランダというか屋根のトタンの屋根が近くにあるから、その上に置いて日干ししたらすぐ乾くんですけど、乾かすとこの両面テープじゃない、マスキングテープ、画面板につけてるマスキングテープが熱で剥がれるんですね。でも剥がれてもうくるんとなってるんですよ、くるんと。でまた貼り付けて、もうホットになった画面を冷ましてまた描くというような感じの繰り返しですね。油絵だともう乾かないの分かってるから、気が済むまで上からバンバン描けるんですけど、逆にそっちの方がやりやすいかもしれないけれども、この明るいサラッとした感じも、全然明るくないですけど、明るいサラッとした感じがアクリルにあるのかなと思ってやっています。何かやりたいイメージっていうのを最初から持ってやることは多いですけれども、一
の作品だとか、好きな作家だとか、好きな絵だとかっていうのはいっぱいあった方がいいと思います。なんかオリジナル、完全にオリジナルで自分でやろうみたいなことは僕はないです。でまた自分の中でやりたい、自分の中の何かを出したいということも僕はないので、なんか他の回でも言いましたけれども、きっかけはすごく俗っぽいもので、でもそこから、自己内面を展開していくというような、いつも展開をたどっていきますね。で、最初は、絵を描き始めた最初、小学校2年生ぐらいの時に絵画教室に通い始めて、で小6まで、まあ、ちょっと、まあ、いやいやじゃないですけれども、毎週日曜日だ、土曜日かな、毎週土曜日にあったと思うんですけれども、少しこう最初のうちは良かったんですけど、まあ、ずっと通ってないと子供だから大変になりますよね。でまあ6年生、中学生まで、中学生の頃に京都で展覧会があったアンセルム・キーファー展に親と行くんですね。でキーファーの絵を見た時に、絵画っていうのはこういうこともできるのかと思って、まあ、絵を描くだけと思ってたことが全然違ったんですね。あ、芸術っていうのがあるのかと思って、そのでも見た時の、まあ、キーファーの躍動感というか、本当にその、作品が絵でないような感じというか、生きてるような、本人が目の前にそこに立ってるような感じっていうのがあって、非常に温かい、生きてる感じがしたんですね。でそれが何なのかなと思って、まあ、ずっとそこから追求というか思いをそこに留めてやっていくんですけど、直近でアンドリュー・ワイエス展にも行くんですね。名古屋栄だったと思うけどやってたんですね。でアンドリュー・ワイエスで見た時もそれ同じものを感じたんですね。なんか僕のスタイルの一番下、根元の方にはアンセルム・キーファーとアンドリュー・ワイエスがあるんですね。かたや物主義というか抽象的な画面、神話的な画面、物語的な画面、と片やリアリズム写実主義っていうものとの間に同じものを感じたので、2つのものが基本にあって、完全に映像を描くわけにもいかないし、完全に、コンテンポラリーのような素材主義というか、そういうものに至るわけにもいかないし、その反差までずっと考えてたんですけど、最初はアンセルム・キーファーすごい真似して描いたことがありました。あの表現から来る躍動感とか、厚み、非常に分厚い何か、何人もそこに立ってる、作者一人が立ってるようなんですけれども、まあ感じるものは何人もそこに立ってるような感じ、生きた人間みたいなものが、どっからそういう力が来てるのかなと、同じように描いたらそれが出るんじゃないかと思って真似して描いてることがありましたね。
コピーみたいな作品は正確にはできるんですけれども、その力は自分では感じれないんですね。人が来たら、人が見たらおーとかって言うかもしれないけど、自分でそれを認識しなかったら意味ないですね。これ2日目になりましたね。もう1日目はもう暗闇の中終わったんですね。油絵でも一緒なんですけど、いつ終わっても本当いいなと思うんです。それぞれの段階で、もし人が見る時もいろんな人がいますから、いろんな段階の人がいて、いろんなものを求めてる人がいるわけです。例えば僕の絵にも僕らしさを求めてる人、そうじゃなくてアーティストとして、見てくれてる人、さまざまいろんな見方があるわけですから、どこで終わってもそれなりの、需要はあるんだと思うし、自分の中でも、これぐらいで終わったとか、そこまで行ったとかいうことが大切な意味を持ってくるんだと思うんですけど、から、ここで終わってもいいものはいいんですが、もっと進もうということですね。アクリル絵の具だから本当にもうさらっと、いうのが理想ですけれども、ちょっとまだ分かんないからどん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 進んでいこうということで、経験不足、絵の具もこれ乾くともう完全に固まるんですね。この乾いた上から、ターペンタイテレピンで拭いても取れないですもんね。どんどんかけるといっても水でボコボコになりますから、かけ難しいですし、それから先の話に戻ると、人の真似をして最初は描いて、で全然その力が出ない、でそれがどっから来るのかって思って、大学ぐらいの時に、ああどんな描き方してもその根源的なもの、自分の外の情報じゃなくて自分の中のものからやっぱり真実は来る、いや僕はこれはあの真似することはいいことだということを言いたいんですけど、で人の作品と似ることっていうのは非常に大切なこと、パクったとかそういうこと、そういう低レベルな話じゃなくてですね、あの人の作品に似ること、特に時代を超えて、あの時空を超えて人の作品に似る、そういうことは、本質の通り道というか非常に大切なことだと思います。それを完全に閉じることによって逆に似ることを促進させるということもよくあります。完全に他の人との通路を断つことによって他の人と似るということもよくあると思う。とにかくみんな横一斉に何か王道の中にいると似通ってくるところはあると思っています。それが嬉しいですね。描いてるとまっすぐと同じ道の中で歩いてて似てくるっていう感じが、そうスタイルが似るというよりもむしろどこかしらその分かるというか、本当にコピーではないですね。コピーではなくて同じタッチの味だなとか、同じタッチの、仕組みというかやり方というか方法だなと思ったりするのが嬉しいですね。そのためにはいっぱい作品を知ってないといけないですけど、それはもういろんなとこ美術館とか行ってみるのが一番いいですし、今だったらネットで見てもいいと思います。それでそれをインスピレーションにして、インスピレーションをもらってそこからやり始める、すごくいいことだと思っています。きっかけは本当に何でも
いいんですね。感覚的なことです、インスピレーション。なんかこういうものを描きたいなとかいうことを思って描き始めればいいと思います。ただそれとこう反作用として自分の内面、そう描けなかった自分っていうのが必ずそこで台頭して出てきますから、それとの向き合い方ですよね。それによって展開、どういうふうに展開していくかっていうことが、ドラマチックに画面の中で、葛藤が繰り広げられるんですね。で最後に、その人、好きだったきっかけになった人とかもう気を配る余裕もなくなるぐらいの、感じになってくるといいんですね。まあ、自分ではもう全然ダメだと思うんですけれども、やっぱり2人いますから、自分の中に自分と浅はかな魂を、その俗っぽい魂の中の自分と本質、絶対的なものと一緒にいる魂と2つあるわけですから、絶対的なものと一緒にいる魂の方が徐々に見えてくる。で苦しみをあげるのは俗っぽい魂の方ですね。でそういう対比が見えてくるといいんですね。それは、素材がそれを引き出す。その例えばこれだったらアクリルが初心者だということ、どうやって描いていいかわからないから、素材とおしくらをします、おしくらまんじゅうして、なんとか感じようとします。そうすると素材が現れてくる。素材が現れてくるっていうのは、素材味が出てくるというよりも自分がその素材によって孤立するんですね。その素材によって自分が孤立する、表面的な魂が孤立して、完全に何のイメージも持たなくなる、人間味を持たなくなる、ただの絵の具になる。そうすることでそれが素材になるんですね。紙や石ころからでもそれを、素晴らしいものに変えられる、というなんか聖書の言葉がありましたけれども、その本当に何の役にも立たない絵の具が、輝いてくるんですね。なんかその絵の具がイメージを持ってたらダメなんですね。イメージがでしかないんですね。キーファーに見た素材感、素材を重視した絵画とかですね、アンドリュー・ワイエスの写実的な表象の中に、やはり何かこう冷たいもの、虚しいもの、なんて言いますかね、その素っ気ないもの、なんか抽象的なものがそこに存在するんですね。でそこの虚しい空洞の中に充実したものが勝手に入ってくるんですね。まあ、この世界はうつろなものが入れない世界だから、どっかしら実があって、おそらく空白があるとそこに急いで入ろうとしてくるんでしょうね。そうすると自分によって塞いでた空間が抜けて、そこに本質が入り込んでくる。そういった具合で多分何か全員が軸を越えてつながっていくんだと思います。まあ自分が描いた絵の意味なんてのは好きなように見たらいいと思うんですけれども、自分のその時思ってる絵の意味、描いている意味、つまりその描き始めた意味、描きたいことなどということは
できれば打ちのめされた方がいいんですが、片や最後まで持っててもいいとは思うんですが、その内容どういうものな、描き終わった時に前回話したと思うんですけど、その絵画から、好きな音楽が聞こえてくるように、つまりこの音楽しか聞こえないとかっていうんじゃなくて、その音楽のイメージが描くとかじゃなくて、どんな音楽でもそこから流れてくる、見たい音楽、聞きたい音楽がそこから流れてくるような装置を作るっていうことなんですけれども、例えば絵画の内容、見たい内容があって、それが自分の内容が、見たい内容がですね、例えば絵の中に最高のものですね、最高のもの、最高の仕組み、非常に普遍的な最高の仕組みを絵の中に見ていくためには、その絵の中に何の意味もあっちゃいけないように思うんですね。そうすることで、その一段下がったところにある最高の仕組みが見えるんですね。絵の中に最高の意味を見たい、この絵の最高の意味、すでに何にもない自分の絵の中に見ようと思えば見れるわけです。だからそれがその絵の表現していることになるんですね。その絵が、真実を表現している、真理を表現している、真理の仕組みを一枚の絵が表現しているということができる、してまた自分でそれを感じることができる。これ自分で感じたら、自分のただ感じただけのことじゃないかということがあるかもしれないけど、それは この絵自体は何の意味もないわけですから、そこから感じる最高のものというのは、やはりさっき言ったように一段落ちたものですね。で、一段落ちたものというのは、つまりこの世界では最高の仕組み、原理、愛や善であってもですね、やはりそのもといはきっと何もないんでしょう。でもそこに、そういう最高の仕組みを見ることができるという楽しさが、しっかり描いた絵にはあると思うんです。しっかり描いたいっていうのは、何もない絵のことですけれども、なんか思いが現れてたりとか、そういう絵はですね、見方を限定してくるでしょう。そんな風にですね、絵画、絵っていうものはですね、僕が思うに、言葉、真理の、一段落ちたもの、まあ劣化とまではいかないですけど、何かこう一段下のものになるんですね。所詮絵画ですね、所詮絵画だけどされど絵画、まさにそうなんですけれども、さっき言ったように、世の中には絵画しかないんですね。世の中にあるもの、異常のものは、言葉、真理、でそれを、言葉、真理を最高のもの
一番上のものとする、それ自体が、なんて言いますか、思うに、さらにその上があるわけなんです。僕らが最高のものとして認識できる真理、言葉がですね、さっき言った、表現できる内容の最高のものなんですね。その仕組み、創造の愛などが自分の絵から見えてくるということが、一番楽しいわけですけれども、その本質には、その本質、つまりその絵画そのものには何の意味もない、つまりただの絵の具であって、ただの紙であって、筆でニョロニョロ描いただけのものなんですね。本当に何ともつながっていない、虐げられたもの、ただの肉片であり、ただの絵の具の塊であって、何の概念ともつながらない、ものなんですね。でもそこに見れるのは最高の原理、愛の原理、創造の原理、世界の原理なんですね。おそらくちっちゃい時にキーファー見て感じたもの、そのような、本質的な、何かインスピレーションをその時にもらったんだと思います。でそれをまあずっと探し求めてたんで、時間はすごいかかったんですけど、大学終わりぐらいの時には、なんとなくこういうことなんじゃないかな、そういう本質的なことは空想のことだと思ってたけれども、本当にそういうものが世の中の新聞にあってですね、それで僕らの浮世とは全然違うところでずっと活動しているので、そう、なんとなく分かってきた時ですね、全て絵画だけじゃなく芸術だけ、芸術ですけど、芸術だけ、絵画だけじゃなくて、全て僕が読んできたもの、ヨーロッパの文学ですね、全てギリシャの昔から、全てつながったんですね。ああそういうことか、みんなその、道の上で、同じことをしているのかと思って、びっくりしました。こんなにも似通って、この何千年もあるのにこんなにもみんな似通っているのかと思ってびっくりしました。で全部それで説明できる、これはみんなに普通に知ってもらった方がいいんじゃないかと思って、なんかその頃からよくこういうことを喋るようになりましたけれども、みんなに通ってる、逆に言えばみんな違うのも不思議ですね。みんな方法論が違う、それぞれ違う、自分のやり方でやって、みんな違うんですけど、いろんな人の顔がありますけれども、みんなどっか似てるんですね。不思議ですね。なんでこんなに種類があるのに一人一人全部違うけれどもみんな似てるんですね。僕は自分の顔を描くのが多いですけれども、いろんな種類の顔も本当は描きたいですけれども、緊張するのでなかなか描けないですけれど、たくさんの種類があることもびっくりしますけれども、みんな似てることも
非常にびっくりしますね。これでだいたい終わったんですね。何かしら着地点があって、怖いところにはやはりまだ着地できないのかもしれない。まだ初心者ですからね、これぐらいで勘弁してやというような感じですかね。半分はだけれども、何かこう確かなものがあるから、どこかに確かなものがあるから、まあ終わろう、これで終わりかなと思うわけですけれども、その確かなものっていうのも俗っぽいところと、聖なる部分っていうのが、少しは入り混じってるわけなんですね。完全に、聖なるもの、正しいものということは、それは絵画というよりも、その前に話した、前に話したじゃないか、素材そのものの、コンテンポラリーアートであったりとか、何かこう具象するアートではなくて、一つの抽象的な、塊、真実の塊、表現の手段としては少し違うかもしれないですね。近代コンテンポラリーアート、だからですね、部分的ではあると思うんですね。その真実を表象技術の中に織り込んでいくような、まだやり方ですね。アクリル絵の具を、アクリル絵の具自体を見せようというようなことではなく、その表象を通じて何か探っていければ、表象というのはこの、自画像のことですね。自画像を描くことを通じて、アクリル絵の具を使って描くことで何か、本質的なところを、感じながら進みたいということなんです。もっと踏み込めば、きっとそのエレメントがどんどん出てくるんだと思いますけれども、レンブラントなんかでも絵の具が近寄ったら絵の具しか見えないですね。でも離れるとそれが、表象になる、何か人物になる、空間に変わるということなんですけれども、ああいう技術、絵を描く技術ですね、何か絵を表象する技術っていうものが普通に絵を描く中に織り込まれていく、その織り込まれる内容は何もないことですね。何もつながってない、クソみたいなものが、断ち切れてそこにあるんですね。何のつながりもなく、でもそれが見る人がいるんですね。見る人がいて、それが物に変わっていく、表象の技術によってですね、他の人が見ても分かるものに変わっていくっていうような中で描いてるんですね。今回はこれで終わりにしましょうというような感じで、これサイン書いて終わりです。